はい、どうもこんにちは、あつしです。今日もですね、ビーズの曲について語っていこうかななんて思うんですけど、1995年発売、アルバムルースからですね、消えない虹を、ご紹介したいなと思います。消えない虹はね、アルバムの中の1曲はあるんですけど、まあ、ベストとかにも入ってるんで、そこそこ有名な曲ではあるんですけどね。あの曲はですね、95年の、2月ぐらいからアルバムルースのレコーディングにビーズが入ってまして、で、結構あれね、いろんなとこで作られてるそうなんですよ、あのアルバム自体。東京で作ったりだとか、で、あの曲はですね、ハワイでできたって言ってました。実際曲調がちょっとハワイっぽいところもあって、で、あのね、あの当時のビーズはかなりその自由スタイルで、スタッフ何人かと、その音が録音できるラジカセとテープと、松本さんがアコースティックギターと、稲葉さんを連れて、なんかその場の雰囲気で曲をこう弾いてみて、曲を作っていくっていうスタイルの中の一曲がですね、消えない虹になったそうです。で、これはね、ファンクラブだけに送られた映像の中に残ってはいるんですけど、あのハワイのスタジオで松本さんが稲葉さんにメロディーをアコギと鼻歌で、教えるシーンがあるんですけども、結構すごいおちゃらけててですね、サビ部分が消えない虹の下で会おうっていう、歌なんですけども、そこのメロディーをですね、デカパイペチャパイっつって、デカパイペチャパイだけで歌ってたっていう感じの、曲作りをしてて、すごくね、曲の雰囲気とは全然合わないユーモアらしい、歌い方をしてました。で、この曲ですね、実はその、ルースにで95年の暮れに発表されてるんですけど、ですね、95年の、その夏ですね、なのでアルバムが出る4ヶ月前に、やってた、ビーズライブジムプレジャー95、バズのエンディング曲、しかも、前半の会場は確かあれ、消えない虹じゃなかったんですよ。で、後半の確かね、それこそ僕が行った8月13日の福岡ドームからかなが消えない虹だったんですけども、その消えない虹も、CD バージョンではなくて、英語バージョンの、スタイルだったんですね。多分仮歌時代のものを使ったんじゃないかな。で、これはね、CD 版には入っていないので、バズ・ザ・ムービーっていう、ライブ映像作品があるんで、それの、一番後ろの方で聴けますんで、もしよかったら聴いてみてください。消えない虹は本当にね、バラードの中でも結構名曲の部類に入ります。ライブだと、その翌年の96年スピリットルツアーの、本編最後で使われてたのかな。で、そこからアンコール入っていくんですけど、で、そこからね、その人気はあって、演奏希望もファンクラブからも多分たくさんあったと思うんですけども、結局ね、2018年の、あれだ、ハワイ公演だ、ビーズインハワイの時しか、やってないんですね。なので、発表されてから、その20年以上、時間が空いて、やっと久しぶりに演奏された、すごく、いいバラードです。ぜひ心がね、現れるような、メロディーだし歌詞なんで、ビーズファンはもちろんですね、最近ビーズを知ったよっていう方はぜひ聴いてみてください。すごくいい曲なんで。それでは